はい、じゃあとここまでが、まあ、あのベクトル空間 の、 その次元に関する話 で、 でこれからその部分空間の和と直和の話に入りたいと思います。実はそのこの和と直和の概念っていうのはこのすぐには使わないんですけれども、あの今学期 の、 その、 あの線形代数の山場っていうのはあの多分固有値、多分年明けに講義することになると思いますが、固有値とかそれから固有ベクトルとかそれから行列の対角化っていう話になります。でその時にこういうあのですねその行列の対角化っていうのが実はその部分空間の 和だとか直和だとかそういうことに対応しているっていうことを意味付けるのに使いますので、まあ、ちょっと出番は早いですが一応慣れておいてください。でまず部分空間の和の定義です。まあ、V というのがベクトル空間が与えられたとして、でその部分空間 W1 から WR が与えられたとします。でこの時に、W1 から WR の和という集合を考えるんですけれども、これはどういう集合かというと、こういう集合ですね。あの W1 からこうベクトル1個持ってくると、 W2 からもベクトル1個持ってくると、で WR までからベクトル1個持ってきて、それらを加えたものはあの V の一つのベクトルになりますよね。でそれをこの各 WI っていうのをこの部分空間内でいっぱい取ってきなさいと、自由に取ってきなさいと。でそれでこの和を取った全体をこの W1 から WR の和という、そういう集合にとして定義します。ですので各部分空間からベクトルを勝手に取ってきて、まあ、それらの和全体ですね、これをベクトル空間の和というふうに、部分空間の和というふうに定義します。ここまでいいですか。で、例えば、部分空間の和の例としてちょっとこういうのを挙げてみたんですけれども、まずここでもその R3 という 実数の3次元のベクトル空間を考えます。でそこで、まずその平面ですね、この平面 Z イコール0っていう集合が、その実はあのこの V の部分空間になるんですが、それはどういう規定を使って表されるかっていう と、 Z イコール Z は XY 平面ですかね、 XY 平面ですから XY 平面っていうのをこう2個のベクトルで生成しましょうと。そうすると例えば、ここにありますように X 座標が1で Y 座標が0のベクトル、それからY 座標が1でそれ以外0のベクトルを使って、その線形結合で貼ればその XY 平面というのは作れるっていうのをまず皆さんちょっと実感してください。で、まあ、こういう W1XY 平面と、それからあとこの次の W2 ですね、この W2 はどういう図形かというと、まず規定から見ますと X 方向の傾きが1で Y 方向の傾きが1で Z 方向の傾きが0ですから、これは実は直線 Y イコール X を表しています。で直線 Y イコール X なんですけど、あの Z 方向には全然動かないから Z は0に等しいということで、図で書くとこういう形なんですね。と最初の W1 っていうのが XY 平面ですから、まあ、こういうオレンジ色の平面を表していて、それから2個目の W2 っていうのは直線 X イコール Y ですから、まあ、この青い矢印、青いベクトル、これを延長した直線全体になるということで、その W1 と W2 っていうこの部分空間の和を考えますと、実はこういう集合になるわけですね。この前半がこの XY 平面の上の点と、それからこの3つ目の部分が項がですね、これがその直線 Y イコール Z、 直線 X イコール Y 上の点ということで、まあ、それら の、 和全体を取るんですけれども、実際にはこれ全体を取るとですね、XY 平面になってしまいます。ですので、まあ、こういう和を取るんですけれども、和を取ったものが実はここでいう W1 に等しくなるということになります。なんでかっていうと、まあ、これこの図で見てもらえば分かると思うんですが、その2個目の部分空間 W2 っていうのはこれ元の1個目の部分空間 W1 にすっぽり含まれているからですね。ですので
W2 のベクトルを加えても全体としてはこの W1 になってしまうという例です。ですが、こういうそのものもベクトル空間の部分空間の和というふうに言います。で、一応ですね、その先ほど部分空間の和という集合というふうにして定義したんですが、実はこの部分空間の和というのもベクトル空間として部分空間になるということが言えます。で、ちょっと今の時間の都合もあるので詳細な証明はスキップしますけれども、この証明は部分空間の定義ですね、定義を満たしているということを順番に示しているので確かめ各自で確かめてみてください。この教科書の記載を思い出すと、この SS1 というのは何だったかっていうと、この部分空間の和が部分空間であるということの定義の一つで、これはこの W っていう W か、この W ですね、ここの部分空間の和を W と置いたときに、この W から2個のベクトルを取ってきて、その和を計算しても、その和というのはやっぱりこの部分空間の和の集合に含まれているっていうことが言えますっていうのが一つ目ですね。それから二つ目はスカラー倍の性質で、この部分空間の和からなんかベクトル1個取ってきて、でそれをスカラー倍しても、やはりこの部分空間の和に含まれているっていうのがこの SS2 と呼ばれる性質を示した部分です。あと、もう一つおまけなんですけれども、一応ゼロベクトルがこの集合の源であるということを言う必要もあって、でこれは部分空間の W1 から WR っていうのが V の部分空間ですから、それぞれの部分空間にはゼロベクトルがありますよと。そうすると、この部分空間の和っていう和の源ですから、これゼロベクトルをこう R 回加えたゼロベクトルもやっぱりこの部分空間の和の集合に存在しますということが言えます。以上のことから、この部分空間の和もやはり部分空間であるということが言えます。で、もう一つはですね、直和という概念がありますので、これについても説明しておきます。で、V をベクトル空間として、それから W1 から WR を V の部分空間とするときに、まずこの W1 から WR の和を考えるんですね。で、この和を考えて、この和が直和であるということはどういうことを言うかというと、まず書き方はこのプラスの部分にですね、こういう丸をで囲ったこういう記号を使うんですけれども、これはそのこういうですね、そのベクトル空間の和のベクトルっていうのが、その各 W1 から WR のベクトルを R 個持ってきてこの和で書けるはずなんですが、その書き方がただ一通りだけ存在するっていうのがこの直和の定義です。で、ちょっとその例を一応挙げてみましょう。先ほどとベクトル空間の和の場合とほぼ似た例なんですが、V としてやっぱり R3 ですね、3次元の実のベクトル空間を持ってきて、で、W1 として先ほどの例と同じようにこの平面 Z イコール0っていうのを持ってきました。で、今度は W2 として取ってきたのは先ほどちょっと異なるんですが、こういう111というそのベクトルで生成されるベクトル空間を持ってきました。で、そうしますと図で表すとこういう形になります。で、先ほど の W2 とですね、この例の W2 で何が異なるか皆さんお分かりでしょうか。とこの青い矢印がですね、先ほどの例題ではこのオレンジ色の平面にの上に乗っかってたんですね。全部乗っかってたんですけど、今回はそのオレンジ色の平面から青い矢印がはみ出ています。ということは、この青い矢印で示される部分空間 W2 の源っていうのは、ゼロベクトル、原点を除いて、この
最初に出したこの平面で表されている部分空間 W1 では表せないっていうことになるわけですね。でそうすると、この2つの部分空間のが和を取るとですね、和を取るとこの 和がちょうどあの R3 全体に等しくなるんですけれども、しかしそのこの R3 上の点を表す、2位の点っていうのがこの、W1 の平面上のベクトルとそれから W2 のこの直線の定数倍のベクトル の和で一通りにしか表せないっていうことから、この R3 っていうのがこの W1 と W2 の直和になるということを言っています。でちょっとこの和と直和の違いなどについてはちょっと今日のレポート課題でもう少し詳しく具体的な例でやってもらいますので、そのつもりで見てください。